はい、皆さんこんにちは、ソエンです。今回はタミヤ48分の1川崎三式戦闘機飛燕1型艇の作例をオーサンダー動画に紛れて紹介する一人コラボ企画第3弾です。一式はやぶさ、二式正規で練習したシルバー塗装の上に長谷川名人が紹介されていたステンシルを用いた迷彩を施すことが今回のテーマでした。購入は2019年のタミヤモデラーズギャラリー池袋です。陸軍戦闘機を作るにあたってタミヤのキットを第一に考えていたので揃うだけ購入するつもりだったのですが、手に入ったのは飛燕と颯2機だけでした。本キットは2016年12月に発売されたもので比較的新しいキットです。エンジンの精密再現や胴体左側はクリアパーツが用意されていることが特徴になっています。模型と等倍の48分の1スケールの塗装図がついていて、これを使って迷彩用のステンシルを作りました。胴体上面は上面図、側面は側面図を使いましたが、両者のつなぎがうまくいかず筆塗りでごまかしました。それではウォーサンダーでのテストフライトを行う手順について紹介しましょう。画面の下に並んでいる搭乗可能機のアイコンを選択することで、それぞれの機体でテストフライトを行うことができます。今回はシナリオ戦闘空中紹介を選びます。友軍の戦闘機は次期と同じ三式1型艇にしておきます。鉄器はランダムで選ばれたシーファイヤーマーク17をそのまま使ってみます。飛燕1型艇のバトルレイトは 4.3、 シーファイヤーはイギリス海軍仕様のスピットファイヤーでバトルレイトは 5.3 です。
哨戒中に敵機と遭遇して戦闘状態に入るというシナリオですが、動画として見ていただくにはつまらないので、結局撃墜シーンを並べたものになってしまいました。最後までご視聴いただきありがとうございました。さよなら、草原でした。